松島基地見学の総集編、ブルーインパルス、T4、T2、F2、F35A、捜索救難機 U125A、救難ヘリ UH60J、基地専用大型消防車、滑走路除雪車、最後は五輪カラースモーク訓練。以上、準不動になりますが紹介していきます。Home of the Blue Impulse。ブルーインパルス格納庫はまだ閉まっていますが、間もなく開きます。格納庫のシャッターが開き始めました。2021年7月6日、松島基地見学に行ってきました。この動画はその総集編となります。最後までお付き合いよろしくお願いします。チャンネル登録してご覧いただけると嬉しく思います。ブルーインパルスがトーイングカーに牽引されて出てきました。後ほど今ご覧いただいている格納庫の内部映像も登場します。ブルーインパルス出庫しました。 F2 の離着陸訓練を見るため撮影位置を変えました。F2 touch and go。 この先は松島基地内の映像になります。ブルーインパルスハンガー、歴代機種が展示されています。T2 cockpit。ブルーインパルスは第4航空団飛行群第11飛行隊。まもなくブルーインパルス登場します。最初は屋上から見学です。ブルーインパルスが8機出庫し、駐機場で待機中です。基地の外からはブルーファンが見守っています。基地見学ツアーは10人以下の少人数で行われます。ブルーインパルスと F2。
松島基地は東日本大震災の津波被害を受けています。対策工事として格納庫のかさ上げをしました。次にその説明があります。ですね、今コロナの影響ありまして建物には案内することできないんですけど、唯一この格納庫だけはですねちょっと案内できます。しかもちょっとエレベーターを使って移動になります。まあ前の方はちょっと行けませんので。であとですね、この格納庫についてですが、ちょっとそこにね不思議な扉あるんですけど、これ実はこの下にあったんですね、格納庫全体が。で先ほども説明したように、クロン地区駐車場大体 3.5 から4メートルぐらいかさ上げしてます。まず前側に土を持って格納庫をジャッキアップして、で前に移動しました。で、その後にこちらに、基礎の部分を作って、でまたこちらに戻したというような、いわゆる引き屋工事ですね。それを実施して現在のようになっています。ですので、まあですね、まあ、実はこの格納庫は被災してそうですね、あそこ使いたくないですよね。まあ、結果的にこうなってしまったという形の入り口になります。あとですね、今ここの格納庫が最後の日陰だと思ってください。その先ちょっと過酷な現場に向かいます。まあね、体調とか不良になった場合はこの時にいろいろ考えます。はい、ではですね、ちょっと半分ずつご案内しますが、とりあえず進んでください。ここからは格納庫内の映像です。デザインが古いのデザインは一般公募されています。まあ、T4、 あとこの T2 から一般公募されているんですが、T4 はですね、ちなみに大体この辺のポジションはですね、5代目86、あと2代目の T2、 そして現役の T4、 この1箇所で全部見れます。2代目ブルーインパルス、格納庫内にはブルーインパルス4機、外の駐機場には8機、合計12機。赤いカバーが付けられていますが、このノズルからオイルを排気口に噴射してスモークを発生させます。この円柱形状のものは増装と呼ばれ、翼下に取り付けます。内蔵燃料では不十分な長距離作戦を遂行するために装備される。後方乱気流や視界の関係で密集編隊が組みにくくなるため、極技飛行の際は装着しません。ブルーインパルスを牽引するトーイングカー。電源車です。ブルーインパルスは自らエンジン始動ができないので、電源車が必要。滑走路除雪車？基地専用大型消防車。タイヤサイズはベビーカーよりも巨大です。普通の消防車と比べるとその巨大さがわかります。第21飛行隊は航空自衛隊、
航空教育集団第4航空団令下の飛行訓練部隊。松島基地に所属し、F2B による戦闘機操縦課程の教育を行っています。F2 はまだ遠くに見えますが、これから近づいていきます。だいぶ近くまで来ました。見学者の中に小さなお子さんがいたので、それを気遣って広報官が保護者の方へ一言。ここで広報官から注意事項の説明があります。同じの身の回りのもの落とさないように飛ばされないようにしてください。あと一応ですね、足の裏とかお石が挟まってないかチェックしてください。で、ですね、まあ、船員のパイロットとこっから先は必ずこういうチェックをしてから入るようになってますので、で、ですね、こちら側船尾さん、ちょっとどうぞ。立ち入り禁止エリアですが、特別に許可を得て入ります。どんどん進んでいきますが、いいんでしょうか？どうやらここまでのようです。こんなに近づきました。整備員の姿も見えます。パイロットの姿もはっきり見えます。 F2 のキャノピー、天蓋が閉まり始めました。さらに前へ進んでもいいと許可を得たので前進します。どうやらここが本当に最後のようです。駐機場エプロンの端が見えるところまで進入しちゃいました。もう F2 が目の前です。 F2 の後方から機体のチェックです。カゲロウがすごいですね。チェックを終えた機体は離陸滑走のため滑走路ランウェイへ向かいます。滑走路までの道を誘導路タクシーウェイという駐機場ランプ地区から誘導路へ出ていくことをタクシーアウトと言います。今滑走路上で最終的なシステムのチェックをしてからそのまま上がると思います。おそらく使わないと思います。雲もあるんで、アフターバーナーとはジェットエンジンの排気に対してもう一度燃料を吹きつけて燃焼させ放水力を得る装置です。この間持ってたの。
一番初めに上がったのが松崎市の基地司令です。が、まあ、全速化攻撃機関に乗ってたんです。基地司令は松島基地のトップであり旧称補です。松島救難隊の捜索救難機 U125A。 約35ですね。三沢から来てます。ここ緊急飛行場とかオルタネートなんで、まあ不定期なんですけど訓練にこういう経路を確認に来たりします。ちょっとまあこれに関しては全くわからないんで、皆さん相当ついてますね。もうだから帰りだけ気をつけてくださいね。ここで月が全部使い果たしてます、ね。ブルーインパルス格納庫の上空を通過していきます。ここからはブルーインパルス飛行訓練の様子をご覧ください。タクシーアウト、一通りチェックを終えた機体は離陸滑走のため滑走路ランウェイへ向かいます。滑走路までの道を誘導路タクシーウェイと言い、駐機場ランプ地区から誘導路へ出ていくことをタクシーアウトと言います。この時、観客の前を一機ずつ順々に通り過ぎていくので、精一杯手を振りましょう。パイロットたちも手を振ったり、サムアップサインなどで応えてくれます。前機、滑走路に入りました。まもなく離陸です。Take off.カラースモークで五輪を描きます。おー
五輪カラースモークの広角映像です。おー、2回目の五輪カラースモーク。2回目の五輪カラースモーク広角映像。デルタフォーメーションによるカラースモーク。あ、でもこれも色あるんですね。すごい綺麗。ブルーインパルス起動します。ブルーファンがお出迎えです。起動すると直ちに燃料を補給します。早速燃料補給車が来ました。燃料補給はブルーインパルスに限らず F2 も同様です。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していただけると幸いです。